はい、さっきなんかすごいヒーローになっちゃうんじゃないよっていうね、あの前代未聞の落ち締めで終わっちゃいました。さっき薬ちょっと飲みすぎてね、もうちょっと呼吸がしづらい。あ、今こっちで開いてんの。なんかね、人の鼻ってなんか変わるんだよね。片方でしか呼吸してないんだよね。鼻の穴が全開じゃないんだよね。あ、超痛い、ここ。なんかニキビができて。あー違う、首が痛いな。あー違う、これもなんかやばい。もう全体的に今、こっちからこっちが痛い。ちょっとみんなお慣れするよ。聞いとけよ、みんな。グッドヘ。グッドヘ。グッドオナラ。うわ、くせ。いやー、くせ。もうちょっと悲しくなっちゃうくらいの臭い。日本語がね、ジャパニーズすごいよ。ちょっとなんかな、どこかの人種をバカにしてる人みたいなね、になっちゃいましたけどって。いやー、大問題になりかねないよ、これ。あの、俺が有名になって掘り起こされたら、どうか言いながらライフガード片手に、ね、ジンビール持ってるやつみたいじゃん。人気出たら、女性ファンってつくのかな？いやー、俺は食い放題はできないな。俺みたいな顔のやつになんか、好みの女性がもうどんどん群がってきてくれればいいのに。すごい。他力本願。誰も頼ってないのに他力本願っていうね。勝手になってくれよって。ね。誰も頼ってないんだよね、俺は。うん、でも自分もやろうとしてないっていう。虚無よりも無な無。まさに無ですよ。喋、うん、ってるだけの人ですからね。ああ、でもな、これね、俺デブリすぎてね、あの T シャツ、まあ、お腹がすごい出てるじゃないですか、皆さん。まあ、わかんなくてもいいや。そうするとね、お腹出るとこうなるんですよ。まあ、こうなるじゃないですか。そしたら T シャツ、まあ、上からかぶさってこうなるんですよ。ここまで来ないんですよ。重力がなんかかかんなきゃいけないんで、なんとね、このお腹と T シャツの空間が空いちゃうんですよ。っていうことは、冷たい風がね、入ってくるんですよ。お腹の下っ腹に。寒い寒い。さーって、さーって、バケモンみたいな顔してるでしょ。俺これさーってしてる時の顔は見えないけど、みんなが川でここで停止したらね、もうちょっとバケモンでよ。バケモンでよ。下手すぎるね、パントマイムです。はい。何やってるかまず分かんないで、タバコ吸ってるんだろうけどね。あの、なんか、ね、よく分からない力を付与されたタバコってね。って。何やってんだ俺は。ないものを表現するっていうのは難しいですね。まあ、多分あるよ。タバコになんか違う。だからミスター・ビーンあたりは多分この演技をやってるはず。おお、なんだ、なんでこれ。なんでこれ、なんだ。まあいいよ、つか。すごいですね。クッキーさん好きな人がやってるね、演技みたいですね。クッキーさんに影響を受けすぎた人のなんかね、あの、笑いですね。面白ですね。そのくせしてすごい寒いっていうね。俺じゃん。あ、爪汚いからあんま見せたくない。酸素が薄いな、ここ。富士山かって言ってみて。いや、富士山頂上かならまだ分かるんですけど、ああ危ない危ない。そんな危なくないけど、あそこら辺の金具見せたくないんだよ、なんとなくね。へいらっしゃい。今日は何してく。うんちうんち。ちょっとすごいノリがもうやばいですね。壊滅的なノリですよ。幼稚園生も首かしげるノリで、そのうんち乱用しすぎてね。あとここら辺にすごいスーパー個人情報が載ってる。うん。あ、映った。映ったよ。バリバリ映っちゃった。火災報知器が見えないギリギリ。火災報知器の影が映るとこ。超真上に撮るんですよ。俺、かっこいいでしょ。すーごいな。あなたの地域はそれをかっこいいという認識なんだっていうね。
本当にひどい。あーモテたいな、うん、でも本当にモテたいって思ってるかというとね、いやモテたくないですよ僕はね。これでも一応ね一途キャラでやってるもんなんで、いやーやっぱねでもね好きな人可愛い人にだけ好かれたいよね。ブスに何万人 何億人好かれようがねメリットないですから。 B 戦ならまだしも、 B 戦だからって言ってなんかちょうどいいブスって、そのねちょうどいいブスじゃないんですよ。ブスにもブスの条件があるんだろうな、 B 戦も。うん、なんかあこのブスはいいけどこのブスは違うわって、ブスすぎるよって、これブスじゃないバケモンってなってると思う。だから B 戦を超えて B 戦バケモンゲーセンゲテモノ戦すごいひどいな。人間をモンスター呼ばわりとは言ってくれるじゃないのってすごいブスの親玉みたいなやつが出てきましたね今。言ってくれるじゃないのあなたみたいなねまあ、多分そのうち皆さんの前にも現れますよ。やっぱねブスより荒垣結衣だよなって言ってくれるじゃないのあなたってね、うんシューンってやって来ますからね。妖怪ブサイク大統領っていたじゃないですか、バンパンにも何にも。その女版がね言ってくれるじゃないのスーンって瞬間移動しますから、超絶的な戦闘力ですよ。多分ハンマー裕次郎3人分の身体能力ですからすごいな、びっくりするぐらい強いじゃん。あ今パンツ履いてるんですけどね、すごい金玉が痛い。ゴールドボール、まあ、通称ドラゴンボールがすごい痛い。あー俺のドラゴンボールがむちゃくちゃ痛い。キュンキュンしてる、股間だけ濃い、股間が濃いしてるくらい痛い。股間が濃いしてる、金玉が何かに恋をしている。恋に落ちてる今。金玉が今恋に落ちて、キュンキュンして痛い。だから金玉が恋に落ちてんだろうな、こういう時って、痛い時って。うん、だから皆さんもね、金玉すごいキュンキュンしてんな。金玉が恋に落ちてるって。こんな下ネタ言っていいんすかね、YouTube 運営さん。消さないでよ。面白いから。俺面白さに免除して、年齢制限とかかけんなよ。本当に。いやーほんとねパンツでね、あすごいね、俺のねあのガキンチョギャランドゥが見えちゃうとこですよ。こんなもっとこうやってアップった、あのね俺のねまだね毛も生え揃ってないギャランドゥがって、おいクソジジイが言うことばかやな、まだ毛もあのね陰毛もチン毛も生え揃ってねえやで、そういうジジイ全員死ねえ、何も成し遂げてねえジジイども、多分そういうセリフ言うやつ全員クソ、うん、老害ほんとね。お前が生活保護を受けてその金全部俺にくれ、もしくはベーシックインカムが普及されたらお前のベーシックインカムは俺のもんだ、そんなゴミゴミ親父ね、セクハラジジイどもの金は俺のもんじゃって言ったけど、俺絶対セクハラジジイになるからね、もうセクハラ大好きだからね、うん、こう見えても、うん、いやどう見えてもそうだよ、360度360度って言っても円だもんな、うん、どっからどう見ても俺セクハラジジイじゃん。もうな超セクハラジジイなんですよ。だからね本当僕は女性の敵です、うん。だから敵だからやりたい方でできるんでねっていうね、最低な考え方っていうね、敵だから何やったっていいだろうっていうね、いやでもそこにね女性の味方だって、あって言ってね、誰だよなんだよ今の女性の味方ってそんな笑い方すんのかよなあ。まあ皆さん覚えておいてほしいのは、僕は女性の味方ではなく完全な敵です。ごめんなさいね、僕スーパーセクハラジジイです。ちょっと下手したら俺のセクハラジジイはもう多分ね、あの部長クラスと肩を並べますね。あの僕小学校のあだ名部長なんで、メガネかけてるだけで、あ違う、メガネと太ってるだけで部長って言われてね、メガネ気に入ってこうやってね、こうやってずっとねこんなしょうもない逆をずっとやってたんですよ。そしたら普通にね社会科の先生にね、お前外出すぞ、怒られちゃいました、ベキうん、そんなしょうもない役で笑ってくれるやついるんですよ小学校はね、うん、今友達誰もいないから、うん、あーそうだ友達募集の動画撮るんだった、だからこの動画終わったらねもう撮っちゃう。